お客さん何がいいですかね。あやちゃんはハイボールでしょ。ハイボールです。今日はね、南伊豆、はい、入間からお届けしております。ハイボールか濃いハイボールか。濃いハイボールですよ。ハイボールがですよ、ね、濃いハイボールに行くそうです。はい、じゃあお客さんのグラスを。ライドご飯、ライドご飯の時間がやってきました。イエイイエイ。はい、ということで、はい、2022年、うん、大晦日やってまいりました。大晦日が早いもんだね。もうあの早速マコは乾杯の前に飲んでましたけど、ね、味見しときました。ということで乾杯しましょう。よいしょ。乾杯乾杯。今年も一年お疲れ様でした。さあ、本当かね。ということで、はい、まあ、あっという間に大晦日なんですけども、まあ、大晦日といえば、うん、1年間のおいどご飯を振り返って、うん、あらゆる意味でいろいろやらかしましたが、まこご飯でした。はい、うん、ちょっと印象に残ったお店を行ってみたり、うん、もしくはなんだ、いろんなフリートークを交えながら、うん、大晦日飲み明かそうじゃないですか、うん、毎年恒例の、うん、ラーメンショップとか、はい、家系ラーメンの、うん、もうそのまとめっていうかランキングとか、そういうのは今年はなしですか。今年はね、ちょっとなしにしてみよう。1回ぐらいいいんじゃないか、そういう年があってもと思ってるんですけど、はい、今年はね、あのわりかしこまめに、まあ、途中からですが月ごとの家系ラーメン店なんかはねまとめしてましたが、はい、実はあの途中自分はあの離脱した時期もあったじゃないですか、うん、あ、ありましたね。あ、お世話になりました、その時期は、はい、いただきまして忘れてました。はい、というわけで、うん、まあもう来年またフルに1年間バリバリに行った後で、うん、まとめ の, そのランキングはやってみようかなと、はい、勝手に今決めました。なるほど。で逆にね、うん、そんな年だからこそ、うん、あのもう全ジャンルにわたってちょっと自分が印象に残ったお店を、うん、こうちょっとあるんですよ。はい、うん、じゃあちょっと早速行っちゃっていい。どういう形でやっていきますか。そういう形でね、どんなのがいいかな、どういう形で、うん、あの自分はね頭の中に2軒あるんですよ。はい、見て、うん、あのまず今年本当にいろんな意味でめちゃくちゃ印象の頃味だけじゃないです。店主さん、お店の雰囲気、味、すべてトータルでもうこれは今年語りたいっていうお店が1軒あります。はい、あともう1軒は今年踏まえて来年に向けてここは周りを俺っていう店が1軒あるんです。なるほど。っていうのは一番聞きたいですね。聞きたい、はい、うん、行っちゃっていいですか。もちろん。あ、じゃあその気になるお店、うん、その1軒目来年に向けてね。はい、それはね、あの結局家系ラーメンなんですけど、戸塚、うん、のひなまさん、うん、ここはあのまあもう名前の通り家ってつかないから、初めにどんなお店なんだろうって、視聴者の方のご紹介で行ったお店で、はい、うまいんですよ、うん、うまいんです。本当にこだわりのチーユで週ごとにチーユを変えてね、で豚骨の濃度もバリバリ濃い中にチャーシューもこだわりあるみたいな、もううまい家系なんですけど、ここの店主さんが独自路線である程度お店をやられた後で、今年の暮れに一回離脱、今年の暮れに一回お店を離れて、元の修行店のトライブさんっていう、あの渡る来る武力の武ですね、トライブさんのお店に戻られて、今自由が丘店に入られてやられているという情報をここ最近ね聞いて、はい、もうどっちかというとそのお店の看板というよりはこの店主さんの味を求めて、来年はそのトライブさん自由が丘店にちょっと年明けそうそう行ってみたいなと思っているのが気になるお店事故。週ごとにチーを変えるんですか。変わってるでしょ。はぁ、初めて聞いた。すごいですね。ねえ、地鶏の、そう、名古屋とか高知があったから、なんか4種類のね鶏を仕入れてらっしゃったんですけど、その時ね、まあ、今でもそれは多分継続されてるんですけど、なんかそれがあの名ばかりとかシステムだけじゃなくて味もちゃんと反映されてて、あ、うまいなっていうのを味わいながら、これ家系ラーメンもそうだし限定の担々麺なんかもうまくて、ぜひ2人にも行ってほしいお店だったんですけど、楽しみですね、うん、はい、はい、というわけで、トライブさん、自由が丘店、なんかいきなりぶち込みますけど、はい、2人はそういう感じであの来年ここは絶対、今年回れなかったけど来年でもいいし、今年回ってさらに来年も行きたいなっていうようなお店とかなんかあったりするんですか。あ、
自分はですね、はい、何回か言っている妙高市の大盛りラーメンさん、ここはもうもう一回行きたいなと思ってます、うん、それはね、うん、本当にめちゃくちゃ一番行きたい。あと豚汁ラーメン、この立ち花、はい、もうその、うん、あそこに密集してますね、うん、行きたいところが。その時ね、動画の時に撮影しててあんまりにもうまいうまい言ってて、すごいテンションで俺ほんと食べたくなって、しかもそんな時に限って俺いないじゃないですか。結構ね、昔のコーランさんしかり、うん、なんかここぞの時にいないこと多いから自分、うん、コーランさんもいない、あの1回目かな、なんか、うん、なんかいなかった時があって、うん、ぜひこの大盛りラーメンさん、うん、めちゃめちゃうまいっていうことを聞いて、自分もぜひ来年、ちょっと衝撃を受けたんですよ。あと甲州飯店さん、うん、もうそこも行きたいし、新潟ばっかりです本当。そうだそうなるとね、まあ、まあ、神奈川のね、近くのところはすぐに行こうと思って行けるっていうのもあるから、うん、かもしれないですけど、はい、新潟は本当にうまいラーメンの宝庫だなと思います。うん、確かにラーメンだけじゃないんですけど、ラーメンだけじゃなくね、タレカツ丼とかも最の子です。最の子、はい、肉マスター。私はその一人飲みで、いくつかお店回って、もつ煮込みを結構ね、その各店舗美味しいお店っていうので、ここまた行きたいなとか、それこそこう2人を連れて行ってみたいなというお店がありますね。あー、ラーメンの話しちゃいました。あ、ごめんなさい飲んでるからね。そういう意味では、そうだ、ラーメンっていうとあんまりこうね、例えばまあ家系にしてもそんなにこうたくさん回らなかったし、うんうん、なんかラーメン率は多分今年はそんなに多くなかったようなもんですよね。うん、うん、何がっていうことなんだろうな。はい、うん、ということで、うん、いよいよあのお題2つ目の、うん、まあ、本当にめちゃくちゃ印象に残ったお店、これはおそらく自分だけじゃなくて2人もそうですし、多分ね、番組見てる方も多くの方がそうじゃないかなと思うと思うんですけど、はい、屋台のさっちゃん、さっちゃんさんがね、実はこれ動画で初めてね、お話しますけれども、今年の秋で、さっちゃんが引退されまして、で実はこの3人はさっちゃんの店主さんとは、まあ、たまに連絡を取ったりしながら、はい、近況は聞いていたんですけど、また秋になってちょっといろいろ着いたら復活するねなんていうのはね話していて、やっぱり秋、9月でしたかね、電話がかかってきまして、はい、ロイドさんって呼ばれてるんでね、やっぱりね、ちょっと調子とかもあるし引退することにしたんだよっていう電話を受けて、衝撃でしたけども、今年も今年だからやっぱりね、もう頑張ってこられて、それ以上頑張って続けてくださいっていうあれもないじゃないですか、ということで残念で、ただその店主さんからやっぱり番組をご覧の皆さん、いろんなコメントいただいてますということは、もう会うたびにお伝えしていたんで、どうぞ皆さんによろしくお伝えくださいというようなコメントを預かっていてという感じなんですね。それがやっぱ自分の中ではやっぱ一番大きい衝撃でした。今年のさっちゃんのね、おじさんとはいろいろ汗かくまた釣りも行こうよとかね、ラーメン食べに行こうなんて話もしていたりして、はい、まあ、コロナの時期も乗り越えて、で、まあ、たまに行ったり銀座では常連さんが押し寄せてみたいなのもね、ちょっと見させてもらっていましたし、外国の方からのコメントも来てるよなんてことをお伝えするとすごく喜んでましてっていうのがあったんで、うん、ね、また残念ですが、まだお店辞めましたが、おじさん、元気でやってらっしゃいますので、ご心配なくてか、よろしくお伝えくださいということでした。皆さん、はいはい、じゃあ、マコの今年一番のラーメンは、もうね、それは即決なの、うん、もう俺めちゃくちゃ優柔不断な、もうグダグダな人ですけど、杉田屋ですね、うん、もう間違いないし、あれはもうなんかね、やっぱり言われても即答するし、そう、わかりました、うん、杉田屋さん、今年ついに、もう自分が美味しいとか、まあ、ロイドル美味しいとか言うだけじゃなくて、もう他の人を連れて行きたいっていうことが動画になりまして、うん、やっぱ知り合い連れて行って、めちゃくちゃうまいって言ってたから、すごい嬉しいし、実は自分もね、もう皆さんご存知かと思いますけど、最初、メロンシー店に連れて行ってもらった杉田屋、こんなハマったじゃないですか。はい、やっぱり、自分が本当に好きなお店って連れて行って喜ばれると死ぬほど嬉しいんだなっていうのを実感しました。うん、
なんか食べてるところじゃなくて、うん、もうスープ飲んでるのが気になってしょうがなくて、うん、もうすごい今迫力です、うん、あごめんごめん、いやいやごめん、あの興奮してきた、興奮がすごい伝わる、あのね、うん、自分って誰よりも先にも撮影より飲みたい派なんですけど、もう飲むよりもこうすげえ気になって、うん、やっぱね一口目飲んだ時の顔がうまって顔したし、一人ごとでうまって言ってたから、九州の人が言ってて、これは来年も連れてきたいなと、てかロイドみんなでいろんな人をお気に入りのお店に連れてきたいですね。自分も今年、うん、一番のラーメンは杉田です、うん、この間動画 あの最後に書いたんですけど、うん、優勝です。おお、家系ラーメンは、うん、やっぱり杉田屋さんが私も一番美味しいと思うんですよ、はい、あの好きなんですよ、うん、で、もつ煮に限らずで美味しいなで印象に残ったのは、東十条にある新潟屋っていう名前の、うん、もつ焼き屋さんがあって、うん、ここはねすごくね、渋いし、うん、雰囲気もいいしコスパもいいんですよね。でもつ煮も、結構こうしっかりした味なんですけど、ちょっと柚子がほんのり効いていたりして、うん、おかわりしたぐらいだったので、まあ、ここ機会があったらね、知り合いだとかを連れて行きたいなというふうに思っているお店ですね。あともう一軒はその町田にあるイクノンという焼肉屋なんですけど、ここの煮がとても美味しいのもそうだし、19日がイクドンデーっていって190円になるんですよ、こういうロードが、はい、うん、でそれで楽しめるのもあるし、うん、あとでもその一人焼肉してらっしゃる地元の常連のおじさま方とかがいて、結構雰囲気もよろしいので、ここもぜひなんかその一緒に行ったら楽しいんじゃないかなと。いつかね一緒に行きたいですね、うん、はい、来年は行きたいですね、行きたいです、はい、やっぱりあやちゃんと飲みに行った動画が何個かあって、あったね、もうねお任せっきりだからね。もういつもより依存してるから、じゃあ今日あやちゃんに任せるよっていつもじゃねえかって言ってたもんね、言ってたからというのもありますね。なんかね安定感が半端ないよ、飲み屋にいる時のあやちゃんは、うん、ね、引っ張っていってますから、うん、そうね、なんか割とこうね適度にいじるとちょうどいいかなっていうなんかそのコツもちょっとつかめてきたなっていうような感じで、さすがですね、ございました、はい、あ T シャツが、そしてこれちょっとご飯から離れていいですか、はい、このコロナが落ち着いて、まあ、来年からはちょいちょいまたいろんなところでライブできる可能性もできてくるじゃないですか、うんうん、というわけでしばらくこうライブに際してこの、ロイド T シャツをメロンシードが書いてくれてたんですけど、うん、来年からは新作が期待できそうなんですか。できます、約束、確約です、確定です。だからライブ行くとなんか皆さんからもうこれ作ってないんですかってよく聞かれてたでしょ。よく聞かれるんですけど、ね、ちょっとここ何年間か作ってなくて、うん、まあ、このコロナでね、うん、ちょっとツアーとか回れてなかったんで作ってなかったんですけど、うん、来年はもう本当に2月、3月に1作を作っていこうかなと思っています。シャハイペスイダー、はい、というわけで2022年大晦日、うん、今年1年気になったお店、そして来年の展望を語ってみました。今年も1年お世話になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。また来年もよろしくお願いします。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。ではまた。